甘いお話。今日は春のお菓子桜餅のお話です。この季節、西伊豆では繁忙期を迎える蔵があります。これが漬け上がりになります。半年以上塩に漬け込まれた桜の葉です。大ぶりで柔らかい大島桜の葉は桜餅用に特別に作られています。そもそも江戸の桜餅は隅田川の桜の葉を塩漬けにして餅を包んで売ったところ、大繁盛したのが始まりだとか。そんな江戸の桜餅を創業以来100年以上作り続ける店があります。毎朝5時半から桜餅作りが始まります。4種類の粉を混ぜ合わせ、食紅を加えて桜色の生地を作ります。それを一枚一枚銅板で焼いていきます。焼き終わった皮がまだ柔らかいうちに、こしあんで作ったあんこ玉を包みます。最後にあの桜の葉で包んで出来上がりです。葉っぱはやっぱり食べるもんじゃない。葉っぱの香りが桜餅に移った時の移り香を楽しむ、やはり他のお菓子にはないもの。その葉っぱっていうのはその前の年の5月ぐらいから漬け込んで、ずっとこう熟成させて手をかけて作られたものを、まあ春に皆さん召し上がれるので、それだけ手間がかかってるんだよっていうのを、まあ少しでも思っていただいたらよろしいんじゃないですかね。桜餅独特の香りは、樽の中で熟成した葉っぱが醸す甘い魅惑。香り立つ雪の富士山桜餅。